ハドソン川の流域ハドソン川はアメリカ合衆国の主にニューヨーク州を流れ大西洋に注ぐ川である。川口付近ではニューヨーク州とニュージャージー州との境界になっている。ヨーロッパ人で最初にこの川を発見したのはイタリア人のジョバンニダ・ベラッツァーノで1524年のことである。名前は1609年にこの川の探検を行った。 ヘンリー・ハドソンに由来する。ハドソン川の発見、アルバート・ビアスタット、1874年。ヨーロッパ人が発見する以前は、この川は、イロコイ族によって、マヒー・クンネトゥク・レナペ族によって、マハヒカンタックと呼ばれていた。オランダ人が発見以前はスペイン語で、リオ・デ・モンテーニュと呼ばれていたのを、オランダ語でノルトリー・ビアと一般に呼ぶようになった。対するデラウェア川は、 ズードリビアーと呼ばれた。他にも、マンハッツ・リビエール、グロタ・レビュー、およびデグルート・モリッツィ・リビルといった名前で呼ばれることがあった。英語に翻訳された、ノースリーバーという名前は1900年代初期にニューヨーク都市圏において使われたが、現在ではそれほど用いられてはいない。1939年に、ライフ氏はヨーロッパのライン側に例え、この川を、 アメリカのライン川と呼んだ。ハドソン川の公式の水源は、アディロンダック山地の雲の涙湖である。オールバニー付近で西からのモホーク川を合わせ、南に流れて、スタテンアイランドとロングアイランドとの間で、ニューヨーク港を形成するニューヨーク湾に注ぐ。ニューヨーク市を流れるハドソン川は、オランダ人がここを北の川、デラウェア川を南の川と呼んだので、今も、 ノースリバーを冠した固有名詞がいくつか残っている。ニューヨーク州トロイにあるフェデラルダムの席より北をアッパーハドソン川、南をローアーハドソン川と呼ぶ。ハドソン川はかなりの部分が航行可能である。1825年12月26日にハドソン川とエリーことをつなぐエリー運河が完成し、五大湖周辺とヨーロッパ間が大西洋経由でつながった。 ハドソン川は時に溺れた川と呼ばれる。ウィスコンシン氷河の交代によって海水面が上昇したことで海水侵食を引き起こし海岸の平野は水没した。上流から下流の順に縦向き列挙、半分は右へ改め列。これよりも上流はオールバニー市しない。川幅も比較的狭く橋が多いので割愛。 ハドソン川上流部のエイリー運河の改作は、それまでのジンバによる荷車での輸送に比べ、輸送費用が大幅に削減されるなど、流域の経済発展に著しく貢献した。反面、五大湖には生息していなかった海集めが、運河によってハドソン川などから流出し、五大湖の生態系を崩す結果となった。さらなる効率と大量輸送を求め、 ニューヨークセントラル鉄道が川に沿って鉄道を敷設した。この路線で使用された車輪配置4から6から4の蒸気機関車は川の名前からハドソン型と呼ばれるようになり車輪配置の名称として定着した。日本では C62 系蒸気機関車がこの軸配置の代表となりこの名称が日本のゲーム会社であるハドソンの会社名の由来ともなった。 結局、鉄道網は、経済発展による、貨物量の増加には対応できず、主に旅客を鉄道が扱うなど運河との住み分けが、された。この状況は、後のトラック輸送が、競合相手として加わるまで続いた。ゼネラルエレクトリックは1977年から30年もの、間、ポリエンカビフェニールなどの有害化学物質を、ハドソン川に流していた。同社は、 州政府と争い、2010年まで取り組んできた汚染除去作業が不十分と判断され、合計13億3000万ドルを費やすこととなった。ありがとうございます。